リーズナブル、和洋中勢ぞろいのモーニングにメロメロ。岐阜県本巣市、可愛らしい外観の F さん、おはようございます。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。こちらはモーニングが一日中楽しめる人気カフェ。品数も豊富で、その上とってもお得だそうで。お待たせいたしました、 F モーニングです。日替わりのメニューがずらっと並んだ欲張りなモーニング。しかもワンコインでお釣りが来ちゃうんです。この日はメインの卵トーストにコロッケ、おでん、さらに小鉢にたっぷり入ったカレーライス、冷やし中華まで、和洋中の手作りメニューが勢ぞろい。中でも具沢山の茶碗蒸しは秘伝の味付けが自慢。お客さんの要望で茶碗蒸しの素を売り出しちゃったくらいなんです。垂水鉄道本巣駅から歩いて9分のところにありますよ。次はどんなモーニングに会えるかな。メーテレ朝の情報番組ドデスカでは、東海3県のバラエティに富んだモーニングを毎日1件紹介しています。午前7時50分頃からの放送です。また YouTube のメーテレニュース公式チャンネルでは、これまでに放送したモーニングを公開しています。ぜひご覧ください。